はい、ではまずサンプルで作ったお色のご紹介です。今回はすべてミルキーベージュを混ぜてみました。ミルキーベージュを混ぜることによって透明感があってちょっとくすんだカラーができるのでとってもおすすめです。はい、それでは始めていきたいと思います。今回はこちらミルキーベージュとコーラルのお色を混ぜて新しいお色を作っていきたいと思います。ではまずミルキーベージュをパレットにのせます。はい、次にコーラルをパレットに出します。はい、ではこちらを平筆で混ぜます。はい、ではこちらのカラーを塗ってみたいと思います。とても透明感があって可愛いお色です。では一度塗りライトに入れます。はい、では二度塗りしていきます。こちらライトに入れます。はい、では次にファイバーネイルフォイルのゴールドとシルバーをのせていきたいと思います。ではベースを塗っていきます。はい、ではまずはじめにシルバーをのせていきます。はい、では次にゴールドをのせていきます。ゴールドはこの中心あたりにのせていきます。はい、では一度ライトに入れます。はい、では次にこちら大きなシェルをのせていきます。ではまずはじめにベース&トップコートを塗ります。はい、ではこの上にビッグシェルをのせていきます。ちょっと大きすぎる場合は割りながら使っていきます。ではちょっと割ってみたいと思います。ネイル用のこういうニッパーなどがある方はニッパーを使います。
はい、ではこんな感じで一旦ライトに入れます。はい、では次にこちらのネイルパーツスティックワイヤーを乗せていきたいと思います。ではベース&トップコートを乗せます。ではこの上にスティックワイヤーを乗せていきます。ではライトに入れます。はい、ではベース&トップコートで仕上げていきます。こちら引っかかりなどが気になる場合はもう一度トップコートを塗って仕上げていきます。はい、ではライトに入れます。はい、こちらで完成です。今回はデザインをちょっと豪華にしてみたのでベースをミルキーベージュを混ぜてちょっと淡くしてあげるとバランスが取れたデザインになると思います。今回も最後までご視聴ありがとうございました。